ご連絡です。詳細者駐車場にお車をお止めの日産セレナシルバーお車ナンバー2547、繰り返します。招待者用駐車場にお止めの日産セレナお車ナンバー2547、ライトが点灯しております。お車までお戻りください。繰り返します。招待者駐車場に止めてある人の滞留が結構お車ナンバー2547、ライトが点灯しております。お車までお越しください。こっちのエリア外でお願いしますよ、観客のやつはね。まだこれから来る人もいないことはない。そうだね。あっちも結構埋まってきたんですけどね。でもうちよりは大変な思いさせちゃって。いや大丈夫です。すいません。いやそんな暇っすよ。暇？向こうのがなんかいろいろあった。本当に？向こうって。有料の方。前だけど、これ覗き見の人をなんかダメですみたいな出てたりとかね。ご来場の皆様にご連絡です。なんかそんな気がする。今どうにもなんないから、もうエリア4はエリアのことやろうってみんなこっちに来てる。だから多分こちらからここだけでトイレットの対応ぐらい。それでは会場内は右側通行となっております。右側通行にご協力ください。また、ゴミのお持ち帰り運動にご協力をお願いいたします。小さなお子様をお連れのお客様は、お子様と手をつなぎ、離れないようご注意ください。誰だこんなところで来てたのなんて。そちらは通行禁止になってます。お通りお控えください。こちら通行禁止です。こちら通行禁止エリアです。外側回ってください。こちら進入禁止エリアです。外側に出てください。進入禁止エリアです。外側に出てください。こちらは進入禁止エリアです。外側に出ていただいてお願いします。それでは皆さん大変お待たせいたしました。これより20分間のプログラムをご用意させていただきました。2016うつのみや花火大会10アニバーサリー第2部をスタートいたします。テーマは笑顔です。